こんにちは、つむじかずでございます。本日ご紹介いたしますのはですね、以前にご紹介いたしました、アルコールバーナーにも使える B6 サイズの焚き火台かな。焚き火台とは銘打ってなかったか。以前作ったもう、極小サイズ、極小サイズでもないですけど、B5、B6 サイズの足ですね。ピコ風の足これ、足なんですが、サイズ的にはね、これがB6 サイズなんですが、大体こんな感じで、足自体は B6 でということで、こしらえたんですが、これにですね、本体火床の方をね、今回ちょっと作ってみました。火床の方がね、今回A4 サイズから切り出しまして、こんな感じですね。ちょっと大きめに A5 サイズになりますかね。A5 サイズで、この火床の方を、作ってみました。今回はね、この差し込み式でちょっとサイズが小さいもんでね、こんな感じで、ちょっととりあえずこれを抜きましてですね、下にこれをセットします。こんな感じですね。それで、次にこちらの方、こちらの方をちょっと面倒くさいですけどね、こういう差し込み式は入ったかな。こんな感じで、完成でございます。もうここでこういう火をね、くべれるんで、こんな感じで使えるかと思います。これも実際のとこね、山用に、極小軽量ということで、何せこれ山行けば燃料いらんので、これだけでいけますということで、これにここね、こんな感じでアルコールでもね置けば、それでもね、ここ遮断、すればそれで使えますしということで、なんかね、この火床をつけたらまたこれはこれで結構、最軽量最小焚き火台完成ということで、これだけでパッキングできますんでね。270g になってます。ということで、新作、ご紹介でございました。気に入ったという方、グッドボタンをよろしくです。